あーあ、寒いですね。あ、もう別にあの。やっぱ小田船のこんな。はい、というわけでね、今日は2号線沿いにある長船サービスエリア、まあ、ドライブインですね。トラックがね、たくさん集まってる、まあ、休憩してるこのドライブイン、まあ、長船サービスエリア行ってみようかなと思います。こちらはですね、まあ、お食事処ある中で2階が温泉になってます。銭湯みたいな。テンダーショップというのがあります。でここ特別なのがね、あの温泉をね買うことができるんですよ。100円で20リットル。でここね、右が新幹線走ってるので新幹線が見える、まあ、サービスエリアでもあるんですけども、ちょっとね、中にね N ゲージっていうね、なんか模型、新幹線のね、まあ、プラレールみたいなのが置いてあって、まあ、このレストラン一品頼んで席料300円か、まあ、払って見ることができるってことなんですけど、ちょっと今回はね省略しようかなと思います。あ、はい、始まりました。出るのを上げてください。はい、なるほどね。ありがとうございます。よし。今夜はプラザホテル。
当店3階に本物の新幹線が間近で見られる絶景の撮影スポットございます。ご希望のお客様をご案内します。ちょっと行ってみましょうかな。寒いですね。あ、もう別にあ、わかりました。なるほど、ちょっと暗いな。食事した人だけが特別に行けるというかなりすごいスポットです。やっばやっば。おさふねのこんなすごいスポットに行ってしまいました。すごいですねこれ。もうその N ゲージのところでね、ちょっと飲んで、でこの飲んだ人が特別に上がらせてくれるという、スポットでね。でこの国道2号線がきれいに見えるというわけですね。でそこにまあ昼間だったら新幹線が見えるということで、だいぶカメラも頑張っています。暗い中昼間来ればよかったんじゃないかと思うかもしれません。そこはもう本当に皆さん、眩しい自らの足で行ってみてください。ちょっと見えないですね。でちょっと新幹線来るまで待ちましょう。むちゃくちゃ寒いんですよね。この目の前に吉井川かな流れてんでね、川からのね風がもうむちゃくちゃ冷たくて、夏だったらすごいいいんでしょうね。どっちが先に、来るかということで待ちましょうか。明かりが見えるかな、あそこに行けるかな、撮れるかな。来ました。はいやー、身近に、ね、見える場所は駅とか行けばいいんですけど、まあ、こういうねちょっと休憩スポット的な場所で見えるのはいいのかなと思います。子供連れとかね、はい。でまあちょっとね旅の疲れとかでここでねお父さんいっぱい飲みますみたいな感じで最後の締めにね寄るのはいいのかなと思います。はい、いやまあ今日はこんな感じでお届けしました。ちょっとねもうめちゃめちゃ真っ暗なんで向こうの方まで下にもね何だろう鉄道が置いてあるんですよ。あるんですよね。寒っ。ぜひ昼間行かれたらちょうどねこの奥です。新幹線が走ってる高架橋の下に鉄道の列車が、置いてあるので、ぜひ皆さん来た時は、見てみてください。それでは失礼します。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。
今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。